それでは今日も元気に美で強くなるソフトテニス塾を始めていきましょう。トレーナーのマックスとコーチのうちです。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日のテーマは、はい、バックハンドの一本打ち練習メニュー参戦。というわけで今回は前回ねフォアハンドの一本打ち3つ教えてもらって、はい、実践的な、ねはい、内容が多かったんですけど今日はバックハンドやっていきたいと思います。まあやっぱりどうしてもね動画出してるとフォアが多くなってしまうんですけど、やっぱりバックめちゃくちゃ大事ですよね。だって戦いの基本が相手のバックを狙えなんですね。そうですね、狙われるって分かってるからやっぱ練習しとかないと返せないとダメですね。やっぱりこの動画をねご覧の皆さんの中でもですねバックは苦手なんだよなって人いっぱいいると思いますし、返せるだけだとしんどくなってくるんで、その先というか返せるだけからよりレベルの高いこっちみたいなボブも打てるし、ストレートの発信も打てるし、トップも打てるしとかね、バックトップとか昔やりましたよね。やりましたね。やりました。打てるけど打たないっていうのがいいじゃないですか。選択できるっていう。そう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 。回り込めるからバックでわざわざ打たないっていうのもあるけど、ここでしか打てないタイミングの時とかありますからね。あると思うんで、その時にやる絶対打てねえっていう状態だったら、うん、試合の中でやっぱり対応力がなくなってしまうと。いろんなボールというものに対して返せる技術を身につけておくと非常に、ね、試合の中で応用が効くと思います。今日の練習メニューを参考にしてみてください。早速やっていく前に一つだけお知らせがあります。見て強くなるソフトテニス塾のチャンネル登録者数が5万人を達成しました。ありがとうございます。素晴らしい。すごいですね。2年9ヶ月くらい約3年ですね、皆さんの方で5万人を突破しましたということで、お礼にですね指導者向け DVD の3点セットで特別価格で販売することが決定しました。こちらね大人気の指導者向け DVD なんですけど、累計販売枚数最近すいません数えてないんですけど多分700、800くらい、もうすぐ1000くぐらいの勢いでですねずっと売れ続けてる、こちらの大人気の DVD を3点セットで買っていただくとお求めやすい、少し割引させて、ね、いただいていますので、ご興味ある方番組下概要欄注文リンク貼ってありますのでそちらの方からチェックしてみてください。それはいつまで？今年度です。なので今年の12月31日まで正月ゆっくり家で見れると。あ、そうですねちょっと12月31日発送がね来年になっちゃうんですけど、年末前に頼んでおければ年始ゆっくり見れるかなと思います。ぜひチェックしてみてください。それでは早速やっていきましょう。どうぞ。それではバックの一本打ち練習メニューをやっていきたいと思います。今日紹介するのはですね、フットワークも使いながら打ちながらで頭も使いながらっていう練習と、最後はですね自分の体の動かし方のレベルを一段階上げる。多分最後難しくてですね全然できないと思うんですが、こういう動き方ができるようになると体が思い通りに動いているっていうことになるので、自分の運動能力を上げるっていう練習の意味でもいいかなと思うので参考にやってみてください。では一つ目の練習から紹介させていただきます。一つ目はですねこのようにコーンを円で用意しました。これをですね回りながらバックを打ったらサイドステップで回ってまたボールを打つっていう基本的なものなんですが、これだけでも十分いい練習だと思うんですが、ちょっとですねこれだけだとつまらないので一緒に計算もしながらやっていきたいと思います。回ってる時にですね僕が 2+2 はとか 4×8 はとかっていう問題も適当に出します。2つの数字の足す引く割るかけるみたいな適当な問題出します。でそれが偶数である時と奇数である時で打つボールを変えてもらいます。じゃあ偶数の時はロビング、奇数の時はシュート、偶数がロブ、奇数がシュートっていうのをちょっとですね頭も使いながら打つっていうのをやっていきましょう。はい、1+1 は3+5、ちょっと待って、8、7+2、まあシュートだ、7+4、1、はい、2+4、6+4、10、11+3、おお、いい、6+5、7+3、21、6+3、21、2、よく伸びた、2+0、間違った、2+4、
このような感じですね。バックも打ちながらで、なんでこうやって計算しながらやるのかっていうと、やっぱりソフトテニスって情報戦のところもあるので、自分がここでバックを打つときには相手がポーチに出てきやすいとか、ここは相手がどこに行きやすいとかっていうのをポンって思い出して、このシーンはこうだからここに打たなきゃってなったらすごくいいんですよね。なので考えたことをすぐ行動にパンと移せるっていうのもすごく大事な能力ですし、なおかつ打つまでロブかシュートかもわからないっていうのがあるので、なのでシュートしか打てない構えで入ってしまうと、ロブ打ちたいってなっても打てないです。なのでシュートとロブどっちでも打てるよっていう状態からっていうですね、そういった練習を無意識にやることができますので、ぜひちょっと遊びみたいな感じなんですがやってみてください。いやー、最近寒くなってきたね。本当に寒いです。だから中にパーカー着てきました。お、実は自分も最近寒くなってきたからパーカー着てきたんだけど、一緒だね。これは噂のマークスパーカーですね。マークスパーカー、中にはマークス T シャツも着てます。お、僕と同じパーカーとウェア着たい人は番組下概要欄から注文してね。それでは次の練習ですね。バックを打たれるシーンとして多いのは、やはり逆クロス展開になった時にバック打たれるとかっていうのが多いと思います。左ストレート展開もそうですね。なので実際にそこのポジションでやるんですが、バックに深いのが来たのをまずしっかりロブで返します。で、練習の時はいいロブいいかもしれないですが、本番の試合だったら当たり損ないなって相手にスマッシュを打たれるっていうこともあります。ですのでロブを打った後すぐ構えて相手のスマッシュをフォローしていく。なので球出しは深いボールを出して2球目は上から下に叩きつける感じで投げていいので、それでスマッシュフォローという感じでやっていきたいと思います。はい、うわー、ナイスショー。はい、はい、はい、ナイスキャッチ。はい、はい、はい、ナイスショー。はい、はい、あー、ナイスキャッチ。はい、はい、はい、ソウル。はい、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 あー、ラケットが、新品のラケットがいってしまった。はい、ほら、いい角度。はい、はい、はい、オッケー、ラスト2。あ、短い。ちょっとアウト、惜しい。はい、はい、ナイス。はい、このような感じですね。やっぱりバックは相手からしても狙い目なので、積極的にスマッシュとかも終わりやすいので、すぐフォローができると相手へのですねプレッシャーも大きくなって、今までは入っていたスマッシュも相手の後衛にフォローされないきついところを狙おう、早く打とうってなると白帯とかアウトとかにつながってきて、最終的に自分たちを助けてくれるので、打ってスマッシュが上がったから、うわーもう終わったじゃなくて、スマッシュも取るための練習っていうのも意識してやっていってください。では最後の練習やっていきます。それでは最後の練習メニューになります。最後の練習メニューは、自分の体が思い通りに動かすことができているのかというところ、自分の運動能力を上げていくっていうので、結構難しい練習にはなるんですが、ぜひ皆さんやってみてください。で、やるのはバックハンドでのジャックナイフ、エア系のようなのをバックハンド編でやっていきたいと思います。よく見るのはフォアハンドで飛んで打つっていう、これは見ると思うんですが、バックで同じように打つっていうのはあまり見ないかなと思うので、バックハンド、これは踏み切り足が右足になります。右で飛んで右で着地、その間にバーンパーン打つっていうものになるので、最後はこれをやっていきたいと思います。はい、はい、おお、どこ、はい、おいしいた、はい、おお、はい、あ、はい、止めて、
はい、あー飛ぶ時先にジャンプ、うん、おあーくそ惜しい、はい、うん、あそばありがとうございました。すごいですね、やっぱり運動神経がいいので、だんだん何回かやっていくと体がそれに適した動き方になっていたので、すごく上手かったです。なので皆さんですね、こうやるときに右足で飛んで打ちで、これやるときのコツとしてはですね、体がやっぱり横向いてないと打てないのと、打った後に体が正面を向いてしまうと打ちづらいので、体をずっと横に倒した状態のまま打つっていう、体は回るんですが足は逆の方にっていうイメージで打つとパカーンっていきます。皆さんぜひやってみてください。以上です。しんごちゃん、ありがとうございました。お疲れ様でした。いや、いい練習でした。この動画の前にフォーム久しぶりにしっかり練習して、はい、練習して楽しかったです。計算のやつ楽しかったですね。計算のやつ面白いです。ニースパー正解はあったもん。シュートボールしかもめっちゃいいもん。めっちゃいい。ニースパーって2位の声出しが良かった、はい、なんかだんだん慣れてきたんですよ。だんだん計算も速くなってくるし、偶数はロープ、奇数はシュート、銅の処理が速くなってきて2位パー一気にバグが起こる。あれ1回おかしくなると次もちょっと難しくなります、ね、修正が。多分それが本番の試合の中で言うと、あれってなんか崩れた時に、そうかもしれない、我慢して勝ち直せると、崩れかけていくのに繋がるかもしれないですね。本当に繋がります。でやっぱり最初は足見てたんですよ結構、はい、でもそれだと間に合わなくなってたから、前見ながら途中からやる、やっぱちょっと頭使う練習がいいですね。自然となんかどうにかしなきゃってなりますよね。そうかもしれない。計算して正解のボールを打ってたのがそこまでの準備が遅いのでできないっていうのがあったので、本当強制的にそうせざるを得ない状況になったので、はい、あれいいですね。盛り上がると思いますし、結構グループも回れると思うので、はい、ぜひ、ね、皆さんやってみてください、はい、最後まで見てくれた塾生の皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。見て強くなるソフトテニス塾では、ソフトテニスが上手くなるための最新情報をまとめて発信していますので、まだチャンネル登録をしてなかったよって方はぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。お願いします。それから今回の動画すごく参考になった、また見てみたいと思った方はいいねボタンもよろしくお願いします。皆さんの普段の悩みやリクエストはコメント欄の方でお待ちしておりますので、どんどんコメントしてみてください。それから最近コメントで塾長ラケット変えたっていうふうに気づいた人いたと思うんですけど、すごいですね。最近ジオブレイク 70V ガットはミクロパワーの26ポンドにしてますので、塾長と同じ感じにしたい人はそんな風に設定してみてください。今日初めて擦りました。でも大丈夫。まあ練習したら困りますというわけで皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。普段発信している YouTube では伝えられない情報がぎゅっと詰まっています。